はい、こんにちは、順蔵です。今回ですね、今話題のハーデス、このダブルハーデス、このハーデスのグラビティを使ってなんかやるワンパン編成みたいながすげー流行ってて、ちょっと俺もやりてえなと思ってさ、もう話題のやつをすぐ飛びつく人間だからもうキモいっしょ。なんでちょっと俺も組んできた、編成組んできました。で、まあ一応ね、まあ、一応俺のチャンネルがさ、なんだろう、無課金美課金寄りに組んでる、編成一応組んでるっていう、まあ、チャンネルでもあるから、まあ、一応まあ難しくない、アシスト結構簡単めに組んできた、わからん、ちょっとわからんけど、一応組ん、まあ、そういう風に組んできた。で、まあ、フレンドにね、このネフティス使ってるんだけど、これはまあフレンドで借りればいいなっていう、フレンドで借りればいいっていう感じあるし、まあ別にいいかなっていう。で、やっていこう。いや、ちょっとね、初めて使うんで、初めてこの30%グラビティ、どんどんボーン、どんどんボーチュでやっていくの知らない、わからないんで、ちょっとやっていこっか。で、両面スクナ、闇軽減はね、これね、PDC で計算したら、闇軽減1でいいかな。1個振ればいいっていう感じかな。どっかの、仙台どっかで1個振ればいいっていう感じ。あとは自由かな。で、遅延も特にいらないのかな、今回は。で、このビレッタヌーだっけ、ビレッタヌーの武器、まあ、雲耐性とチーム HP と副属性闇で持ってきた。まあ、雲漏れるってチーム HP 漏れるしね。まあ、これが結構強えな。無課金武器というかさ、まあ、外れキャラ武器だし強えと思って。で、メイメイは回復をつけて、カストルね。カストルは神タイプ付与と実況帯耐性。いや、まあこれもまあ一応無課金武器だし、まあ、強えかなっていう。で、覚醒無効が解除できるか。これまあ溜まってもあれか。あれだな。まあ使えるって感じか。よし、じゃあやっていこうか。待って、大丈夫かな。待って。3でしょ、待ってね、ちょっと待って。3で、なんだ、ちょっと待って。これさ、あれかな、カノ&クロネのところの前の階層で使うじゃん。で、使ってたまらないよね。オッケー。やっていこう。で、ゲトーちゃん。ゲトーちゃんがね、まあ、軽減いらないね。強化もあんまり今回いらないかな。で、挙式紫。これね、これはもう言わずもがなって感じかな。まあ500億出せるしって感じか。オッケー。で、今回この方、ハーデスがまあどんだけ強えのか知らねえんだけど、まあでもスキルやっぱ強いな、これ。割合回復もあるんだ。あ、これが強えな。割合回復あるし、結構回復できるんだ、いっぱい。で、L 字をつけてプラスプラス振って、ハイウィンド。まあ、ドロ強かな。まあ、カナ&クロネしんどいんで、これ、ドロ強ないと。まあ、これ持ってきた。まあ、なければ別にスキブ1個以上のドロ強武器だったらいい。複数ドロ強武器でいいと思ってる。で、ハーデスはスキープラスで、軽減3つ。まあ、こんないらねえな。で、ハーデス。いっぱいハーデス。いっぱいハーデスね。ドロ強、闇ドロ強。闇ドロ強持ってて、スキブと、まあ、お邪魔毒っていう。まあ、チーム HP も若干持ってるか。まあ、毒とお邪魔盛りたかったんで持ってきた。結構やってくるイメージあるんで、持ってきた。で、フレンドさんがね、ネフティス。まあ、ネフティスなんだけど、まあ、フレンドさんは借りれば、まあ、最悪借りればいいっていう感じ、これ。毒と赤マキラか。OK。やっていこう、楽しみ。ワンパンできるんだよね、これ。すげえな、それ。ちょっとワクワクするな、それ。やっていこう。よし、じゃあここでハーデスどっか、ハーデス打って遅延かけてドーン、遅延かけてドーン、メメ打ってゲトーたまるかな。オッケー、まあこれもたまるか。で、これどんどん変身していこう、どんどん変身して、で5ターンチャージ。で、これ打っていいのかな、これ毎ターン打つんだけど、毎ターンっていうか、あの適宜打って、ちょっとめっちゃ適宜を噛んじゃった、噛みすぎ、滑舌悪すぎ。まあ、適宜君使っていくって感じ。で、これフーガ打って、フーガは毎ターン打てるか、打てるね、毎ターン打って。で、とにかくあれか、列とか組んでいく感じかな。まあ、こんな感じでさ、列とか組んでたこ焼きも発動してって感じか。これで、ああ、111、111、
すごいな。で、回復もしっかりするんだ。おお、すごい。これを考えてるとすごい。で、ちょっと待って。どっかで遅延だな、これ。わかったわ、これ。ここで遅延なんだ、多分。マジか、ちょっと待って。痛い。OK、ここで遅延を解くか。なるほどね。あ、リベンジ、リベンジ。東京、新京町リベンジなんだよ。で、これ、遅延打って、これ遅延打って、OK、これ、こういうことか。こういうことか。でまあ適当に1コンボしてって感じか。オッケーオッケー。これで回復もすると。なるほどね。でもう待ってるな。 L 字組んどこか。これで L 字組んどいて、でもう一旦まあ行くか。まあそんなに何食べる必要もねえか。食べる必要ねえし打っていくか。オッケー。でトゲあるね。トゲ気をつけながら、まあ、痛いけどオッケー。まあ回復あるか。そっか、回復いっぱいあるし別にあんまり関係ねえのか。これで適当コンボでやっていこう。12、14、ジューシーレモンで OK。 これで半分ぐらいか。なるほどね。あ、これもゲットも打っとこう。なるほど。いやーちょっとね、俺呪術廻戦コラボのキャラねめちゃくちゃ強くて結構好き。結構好き。なんか楽しい、使ってて楽しい。なんかこれ、トゲ消しとこう。オッケー、これで。オッケー、これで、12コンボ、倒せ。いけ。やったー。そして、次が、ホルス。ホルスは、これ、向こうで倒せるかな。倒せる、これ。メイメイ溜まっちゃうな、これ。ちょっと待って。メイメイ撃っとこうかな。撃っとこうか。撃っといて、90億出しとこうか。出しといて、OK。で、フーガ。28万。28万ってもう、チートやん、これ。あ、チートはまずいか。バケモンやん、これ。バケモンじゃねえか、これ。OK、これでいこうか。28万あって 81% 軽減。なんだ、これ。やっぱメイメイってやばいな。メイメイっていうキャラ、やっぱバケモンだな。やべえな、こいつ。これで、まあ、半分ぐらいですか。半分とか6割ぐらい。まあ、これ、メイメイじゃん。これ打って。回復していこうか。オッケー。うわ、すげえ。すごいな、これ。で、これも打って。で、これ、ちょっと待ってね。まあ、こんなもんでいっか。これ、20億でしょ?まあ、でも、使っ、向こう側に行くのがいいか。オッケー、倒して。いけ。まあ、こんなもんか。大きいよ。いよいよ。で、耐久、封印、危ない、封印、危ない。あー、大丈夫だ。封印、これ、1、2、3、4、80% やった。シーラね、もう、わかんねえ。これでなんか、ガバガバ編成で終わろうたみたいな、言われたらもう知らねえ。知らねえ。で、これで OK。OK、これで、12コンボして、OK。倒せ。あ、まあ、ハーデスもこのデバフがなくなったら結構火力出そうな感じあるな。で、アテンちゃん来た。あがめたてまつれはちょっとこれまあ2ターン後、この次のターンにメイメイ打つって感じでこれ打とうか。で、もう列とか組んでダブル列でいいのかな。ダブル列でいっか。こんな感じで、まあ、分割とかして。パズル楽すぎんだろう。パズル楽スクラインって感じなのこれ。おもんね。で、これ削れて、で、メイメイ打っていこう。メイメイ強いね。これ打って。で、これも打って。すごい。なんかさっきからすごいしか言ってない。なんか JK みたい。すごいしか言わない。なんか、今時の JK っぽい、見てないけど、これで。あ、回復大丈夫。回復大丈夫これ。回復大丈夫。回復は大丈夫かな。22万。耐久できるこれ。できるこれ。できないやん。OK、戻ってきて。
疾病事例打っといて、ここでどうすりゃいいんだこれ。回復をいっぱいするにはどうしたらいいんだ。でこれさ、であれがいいね、無効貫通がいいわ。これでいっか、オッケー。これで無効貫通して、でハーデスも出して、こうやって打って、でこれでメイメイ打って、いやでもダメかこれ、どう頑張っても無理か、回復できんかこれ。ちょっと一回フーが打たんと、ごげし古典的な耐久の仕方やけど、これでどうだ、これで回復、4ゲシてか回復、これで回復、うわいい回復、いいやいいやんいいやいいやいいやええやんええやんってザコシを受けて倒して、で回復できると参考ならねえ。ちょっと今日はマジで使いたかった、このどうしてもワンパンしたいっていうさ、願望があったんで、ちょっとそれがやりたいだけなんで、ちょっと許して今日見てるみんなちょっと許して、これで、で参考になるか分かんないけど、これで行こうか。 OK で、これ多分あれが良かったな、ハーデスの潜在上限解放が良かった、絶対それが良かった、ミスったまあ次負けたら上限にしようか。で13、これでまあこんな感じか。でこれ打って、列がいいかな、でも列がいいか。でこれ打って OK で、今回2000万なんだよね、ダメージ、あの固定ダメージが2000万だから、これは多分いけるっしょ、これはもう倒せるっしょ、いけ倒せいけ、よっしゃー、でドン、素晴らしい。回復もしていこうかな、何パー、 30% か、うわ溜まっちゃった、もう。あ、だけどこれあれか、そうか、ここでワンパンできるんだ、ここがワンパンできるんだ、なるほど、すごいこれ、すっげえこれ、ルフィになっちゃった。でこれ打つとドーン、うん、ドーンと、うわすごいなこれ、これすごいな。でこれフーが打っといて、なるほどね、これで倒せるんだ、まあ列でいっか、まあ、こんなもんでいこうかな、丁寧に組んでいこう、これで倒せるんだすげえこれ、ここワンパンできんだ、なるほどね、すごいねこれ。でカステルも溜まってると、熱いね、カストル打つ、オッケーで、隠すことを言ってとって感じか、オッケーで、弱化もめっちゃ対策してきたから全然食らってね、これはちょっと無効貫通がいいかな、まあ無効貫通プラス列って感じか、分割もしとこうか、これでいこう、オッケー、分割してドロキを含ませて無効貫通してオッケー、これで、あでもまあ20億あワンパンしちゃったなワンパンしちゃいましたわ。で吸収があと、あ終わるか、ちょうど終わるか、これ何、闇吸収、水木、オッケー、水木7、オッケー、で少ない打っとこう、あのゲットを打っといて、これも打って、まあ列消しがいいか、いやでもハーデスも出してえもんな、ハーデスも出してえから、あでも列消しがいいわ、列消しが楽だすげえ楽だわ、楽を求めるのが人間と、で倒していこう、おいいねいいね、5億か、うーん、でまあここはちょっと向こう張られたから向こう張っていこうかな。でこれロックがないか、あーん危ねえガチめに危ねえこれ、待ってマジかこれ、嘘だろ、 L 字ショッカー、まあマジで怖えこれL 字できねえ、できるこれ、頑張って純蔵、刺さらないだけようにして、だけにして、いいんじゃないこれでよろしい、秋元康 OK、 これでまあ左倒そうか、
左を消して倒して、オッケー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 、なんとか耐久オッケー。これも打って、まあゆっくりやれば、丁寧に毎ターン毎ターン丁寧にやれば、まあ負けることはねえのかな、わからん、適当なこと言ってるかもしれない。こうして、お、いいねこれでいこうか、これでいっか、多少回復して、OK、これで回復も多少して、いいね、回復もいっぱいしてるよで8回そう、あと8段、まあここちょっとあれはできるな、シールド破壊できるな、シールド破壊できるし、やっていこうか。54ね、これもメンディーやね、ちょっとメンディーやけど、ちょっともう打っとこう、これこれ打っといて、 OK、 リベンジョいいね、でこれ打って OK、 これで、まあ、フーガも打っとく、火作る、これ1個作るかなまあいらねえわ、 OK、 これでいいや。でここはまあ回復回復って感じか、回復をしていく、あれよあれ、まあここもワンパンかよマジか、これ突破しすぎたら、早く突破しすぎたら良くない、これあんまり良くないか、盤面縮まってるしな、あんま良くない、これもしかして、なんか俺実況中にすごい顎触っちゃうな実況中に顎触っちゃう癖がある、顎実況ね、これで削れるかな、あーれ、まあワンパンしちゃいましたわ、やっちゃったなやってんな、やってんな俺、ここもワンパンできるんだ、待てばさっきのところで待てば、てか打たん方が良かったか、うわなんだよ、またやり直しかよこれやり直したくねー、待ってダメかこれ、なるほどね、立ち回り勉強せんといかんこれ立ち回り勉強せんといかんこれ、うーわ嘘だ、これで倒せるけど、なるほど耐久できないんだこれ、なるほど、なんかすごい納得ずっとしてるけど、ごめん立ち回りが分かんねえ全然立ち回り分かんねえ、まあなんだろうね、この貯めるって感じかな、まあ、簡単に言うとこのハーデス、まあ、ループさせて、基本的にハーデスをループして、ドラゴンループして、でここを突破するとき、ここのマガマガしき影を突破するときのタイミングで溜まってたらいいって感じかな、この両方が溜まってたらいいって感じかですかね、もうなんか俺はちょっとマジで適当にやりたいんだ、ちょっと良くないけど、まあやっていこう。でこれ待ってね、今あと2脇なんで、もうでもダメか、ちょっと縦張ってるし、打とうか、打って、まあ、適当にやりたいっていうか、ちょっと完璧、なんか俺にさ完璧を求めないでほしいなって思ってるなんか気持ち悪い実況者かもしれんけど、なんかねこうやらなければいけないっていうのがちょっと苦手なんだよね俺で、削れて OK で、これ打ってこうか、オッケーでこれ打って、これでさ、で次ワンパンするから、でいいねいいよねいいよね、行っていいよね、これでオッケーかな、オッケー、これでなんか音ずれしてる音を置き去りにしてる、ネテロ会長倒して、おい行け、よし倒した、次でここで打つって感じか、なるほど、ここワンパンできるの強すぎんだろう。でバーンされるけど、L 字組むのか、でここで打つ、これ打つこれ気持ちいい、これめっちゃ気持ちいいんだけど、楽しい。でこれフーが打って闇がやるじゃんね、ここワンパンしてえな、列消し、いや待ってね、無効貫通がいい、これ多分これ無効貫通がいいわ、ドロキを含ませたから、危な指が少ないんだ、ちょっと指が少なかった、ちょっと危ねえ、
いけ、よっしゃ。なるほどね、こういう感じで突破できるんだ。うわ焦っためっちゃ焦った今で、グワーンってなるけど、目見たまってると、まあ目打ってたら打てば倒せるというか、あれか、耐久できるか。でこれ打って、風が打って、両方風が打って、で列、まあ 25% 盾ってか グラビティというかパーセンテージなんで、まあ別にこれあれか、これでいっか、列消していくか。まあ楽したいとき、まあ火力を楽して出したいときは、まあ、列消しは OK かな。で突破したいなっていうときにあれかな、無効貫通使うって感じかな。でこれ打って、悪魔エハンスが効いてるぜ、5倍かな、5倍ですね、素晴らしい。でこれやっていこうかな。指が少ないよ、気をつけてみんな。これでで14コンボ、いいたこ焼き入った、倒せ、きたー、ワンパンの日が近いぜ。でここメイメイとか溜まってるし、溜まるし、まあ別に安心かなっていう、安全かなっていう。やべえな、ワンパンする日が近くなってきた。インディペンデンスデイだこれは。でこれ打って、これ打って、ここはマジでシールド柔らかいから、こんなんでいい、マジでこんなんでいい、もうナメプじゃねえからな、これ本当にこんなんでいいから、もうこんなもんでいいんだから、シールドなんてだよね素晴らしい。であと4、まあ使わなくてもいいし使ってもいいけど、まあ使わなくていいか。でこれ打って、でゲトウが溜まってるからあと2。うわ楽しい、これクソ楽しいわ、これこれクソ楽しいわ。で削れて、オッケーオッケー、あと8。うん、フーガを打つだけのゲームフーガ&ドラゴンこれで、これでいいか。フードラ来た。これでなんか俺ね、実況ってかお母さんに言われるんだけどお母さんも実況見てるんだけど、俺の結構何回も同じこと言っちゃうみたいな、なんか同じ発言、同じセリフを2回繰り返して言っちゃう癖あるよねみたいな感じで言われたわ。確かにと思った確かにな。これでいこうか。あ、これでいこうか。トゲ怖いな、トゲちょっと怖いか。怖くはねえけど、オッケー、これで削れて、オッケー、たまるなよ。いいね。で、フーが打って。フーが強え。フーがやっぱ、火力出るな。で、ここは無効貫通。ここ無効貫通。まあ、刺さってもいいか。ちょっと刺さってもいいか。これでいこうかな。オッケー。まあ、ちょっと刺さってもいいと。刺さってもいいと。で、これで、ごめんね、作業噛んじゃった。いけ。よっしゃ。で、ここで、ワンパンできんのか？おい、お前らワンパンできんのかって、ヤンクミになっちゃった、ヤンクミ出ちゃった、俺の中のヤンクミが出ちゃった。で毒弾いて、オッケー、トリリオンゲーム。ねえ、ここ一応打つか、一応毒これ作って解放して、オッケー。で待ってね、整理させて、ここ打っていいよね、打つ、やべえ。あ、V も破壊なんだ。V もあれなんだ。うわ、すごっ。で、これ打つと。で、500億出して。で、フーが打って。やべえ。楽しみなんだけど、これ、使う、倒すの。列がいいか。いや、向こう貫通がいいな。これ、ヘマしたくねえ。ヘマ。ヘマしたくねえから。まあ、刺さってもいいから、まあ、これが限界かな、これが限界。行ってこい。いや、トゲ危なかった今、あ、めっちゃ危なかった。倒して、まあでもV 破壊できんかった。
で、ワンパンできるんだ、これ。うーわ、すご。てか、トゲ危なかったんだけど。全然見てへんかった、トゲ。なるほどね。うわ、勝率いいわ、最近。新協調の勝率めっちゃいいんだけど。いい、順調じゃないか。順増が順調じゃないの、これ。いやー、ちょっとこれ、ワンパン、すごいな。ハーデスを使うっていう、まさかのね。まさかのハーデスっていう感じか。いやー、こいつ強えな。闇パーすごいね。最近の闇パーちょっと猛威振りすぎてんな。猛威ちょっと振りまくっててちょっと怖いんだけど、闇の脅威が。ま、だからこの、まあ今回じゃないわ。今回ね、まあアシスト簡単めに組んじゃったんだけど、勝てた。こんなアシストでも勝てるっていう。いや、ちょっと素晴らしいな、これ。まあ、いろいろ含めて素晴らしい。俺も素晴らしい。わかんない。みんな素晴らしい。見てるみんなも素晴らしい。じゃあね。